MC の前田です。いつもご視聴ありがとうございます。今回から新しいキットに挑戦します。それがこちらです。 HD のビルバインです。これをなぜセレクトしたかと言いますと、先日完成させて、皆さんにもご紹介しました HD のダンバイン。ダンバインのコックピットに座っているのがマーベルなんですね。制作の中でも話はしたんですけれども、最初はショーにしようかなと思っていたんですけれども、どうせならマーベルの方にということで赤く塗ったんですね。それはもうこれを作る伏線になっていたということなんです。ということでダンバインとビルバインを並べておきたいなということで、ダンバインの方はマーベルを乗せて、でこちらはもちろんショー様ということになります。これも古いキットですし、ダンバインの制作の時に結構手こずったところもありましたので、そのあたりも含めて無事完成までたどり着けるか、制作スタートです。まずは中を見ていきましょう。こうなっております。説明書があって、これはフルカラーのものですね。いろいろと説明が入っていまして、中はパーツから全体の流れということになります。この辺りは普通ですよね。で部品なんですけれども、ランナーの数でいうと 1,2,3,4,5 とポリキャップぐらいのところですかね。今回ポリキャップも入っていますし、比較的ね、ダンバインのキットの中では新しい方になりますので、そのあたりはいいんですけれども、やっぱりダンバインの時に苦労したこの部品ですね。これが果たして今回はどうなのかというところが一番気になるところです。あとはウィングキャリバーに変形することを想定というか前提として設計されているこのキットだけに、どうやら立ちポーズがあんまりかっこよくなさそうなんですね。これがそうなんですけれども、目いっぱいかっこよくは撮ってると思うんですけど、というところがあるかもしれません。このあたりは仮組みしてからですね、どういう風に仕上げていくかということをまた考えてみたいと思います。ほほう、いきなりこれですね。E の4とあれですね、ニッパーの入る感触からするとやや柔らかさもありますので、バキバキにはならないかもしれません。ちょっとこういうとこ切ってみましょうか。よいしょ。際どいな、際どいけどパリーンって感じじゃなかったですね。バキッっていう感じにはなりましたけど、おそらくこの辺なんですよね、怖いのね。どうなるでしょうか。ちょっとやっぱりこの刃の入る感触がちょっと硬いんですよね。特に最近のプラモデルっていうのはスナップフィットになってますんで、スナップフィットってやっぱある程度柔らかさがありますよね。これもメーカーのあれによって違うんでしょうけど、この辺り一応ね、処理はしときますけど、細かいというかきっちりと仕上げるのは仮組みを済ませた後ということになりますので、今は形にすることを優先に、でバラすことを想定してやってますので、こういったダボのところは切っていきますね。このやり方人それぞれですよね。穴の方を大きくしたり切れ目を入れたり、私はこうちょっと斜めに切ることで抜けるようにしております。ちょっとはめてみて外れるかどうか。これたまにやりすぎてスカスカになってしまうこともあるんですが、どのみち後で接着しますので、そこはいいかなと思っ
ビルバインの仮組みが完了しました。結構丁寧にやりましたので、時間にしておよそ5時間かかりました。はい、そのほとんどをですね、なんていうのかな、このはめ込みを緩くするための加工に費やしました。ダンバインを作った時に、例えばこの肘関節とか股関節、膝関節あたりがかなり厳しくなったんですよね。特に肘と股関節に関してはもう粉々に砕けてしまったんですけど、今回のこのキットに関しては、ビルバインに関しては粉々になるような樹脂ではないのかなと思います。ただやっぱり全体的にきつかったので、特にこの肘をはめるときでもそうなんですけど、軸の方をカンナ掛けするような形で少し細くしてはめ込みやすくしました。で、全ての関節においてほぼ、やったんですけれども、関節が緩くなるように軸の方を削って気持ち細くするようにしていきました。で、そのためにですね、逆に緩くなりすぎているところもあって、一部、失敗というとあれなんですけども、はい、瞬間接着剤を盛り直してちょっと軸を太くし直したようなところもあるんですね。今もこうスッと抜けたんですけど、実際あのキットのままだとそんな簡単には抜けません。ここもそんな簡単には抜けません。もう入ったが最後、二度と抜けないっていうぐらいの硬さだったんですね。なのでちょっと入れようとして、あ、これはまずいなと思ったらもうやめて、私の場合はここにあのデザインナイフありますけど、このデザインナイフでこう軸をこうゴリゴリこう削って細くしていきました。もうこの作業をひたすらやっていったので、5時間という所要時間になったわけなんですけれども、そのあたりは現物合わせになりますので、各自ですね、こういった作業をされる際にはちょっと削ってはまたはめてみて、まだきついなと思ったらもう一回また外して削ってみてっていうことの繰り返しになると思います。そうやってクリアランスの調整をすること、ここもそうなんですけど、これちゃんとこうゆるゆるにはなってないんですよ。ただ引っ張ると抜けるはずちょっと今やめときます。ちょっとね、ここはちょっと硬いんですよ。なのでやめてますけども、まずはそういう作業です。で、ここもね、首のところもボールを結構削ったんですよ。なので頭がクラッ、あの結構抜けやすい状態にはなってるんですけども、究極の話、頭なんで置いとけばいいかなっていうような感じになってます。はい、かなり取れやすくなってます。で、例えばなんですけど、もう本当にあのスカスカになってしまってどうしようもなくなった場合、私の場合はこの瞬間接着剤、どんな瞬間接着剤でもいいんですけど、これはタミヤのイージーサンディングを使ってるんですけども、瞬間接着剤を一部つけてあげる、ペンとつけてあげて、で固まるまで待つ、で固まったら同じようにまたやり直すということですよね。そういうことをして一箇所、こっちだったかな、それで修正したところもありました。まずはそこですね。この関節がきついということをちゃんと調節してあげるということですね。で、その次にやっぱり可動範囲があまりにも狭いというか、そもそも立ちポーズがダサいこれはもう説明書を見てもそうなんですけど、上半身はね、こうやって見て上半身は割とこうどっしりしてて、この胸板の厚さとか逆にたくましさを感じていいんですけど、の割にこう気をつけみたいな感じになってる、この足ね、ここもそうなんですけど、こうまず下がハの字に開かない、でしかもこうもっとこう表に広げてつま先を外にこう向けたいんですけど、それもできないということで、もう直立不動みたいな感じになってるのをなんとかしないといけないなぁと思っておりますね。あとはね、肩のあたりもちょっと可動範囲狭いかなという気はするんですよね。本当はもう少し肩を上に持っていきたいんですが、軸をずらすとなるとかなりの改造になっちゃいそうなので、もう今回はスルーしまして。ただね、こう説明書と出来上がったこの仮組みの状態と比べて、あれこれ違うなと思ったところが、首の長さなんですね。これ、私だけかなと思うんです。プラプラしてますけど、
説明書結構首が埋もれてるんですけど、この作った仮組みしたビルバインを見ると、ああバラバラって思って、あの結構ね首が浮いてるように見えたので、またこれあのきちっと作っていく際に確認していきたいと思うんですが、まあ今のところ仮組みということでちょっと気になった点ではありました。でまああと実際にこれから組んでいく上でですね、やらなきゃいけないなと思ったのが、まあ合わせ目消しなんですけど、後はめ加工でなんとかなりそうなところもあれば、これはちょっと難しそうだなというところ、特にこの膝関節ですね、膝関節のこのグレーの中に入る部品を挟み込むような形でこのふくらはぎと太ももとあるんですけど、これを別後はめにしようと思うとちょっとしんどいかなと思いますので、まあ、そのあたりはもう諦めちゃおうかなとか思っておりますが、またこれはおいおいそれぞれの工程で詳しくやっていこうかと思いますので、ひとまずもうバランバランになってしまいましたけれども、仮組みはこういった形となりました。